はい、それでは続きましてですね、ハンバッカーでの、音作りっていうのを、はい、いただきたいかなと思います。はい、というわけで、まあ、レスポールで、ちょっとやってみようかなと思います。はい。はい、先ほどの、まあ、ミトルがですね、まあ、ブーストゲミのところまで上げられるということで、シングルの時よりはちょっとミドルを抑え気味な形で、はい、ですかね。ハンバッカーだけあって、こちらの方がちょっと歪みが乗る、ね。そうですね。はい。すごく太い音。まあ、もともとね、ハンバッカーの太さはあるんですけど、それをきっちりとこうなんか出してくれるっていう感じが。そうですね。はい。まあ、本当、ストラトでももちろんですけど、レスポールでも、もう全然オールマイティに使える、はい。そういうアンプですね。はい。じゃあ次はもうちょっと、歪ませ気味。はい。な感じで、はい、で、何でしょうか。はい、多少まあミドルをやっぱりブースト気味にしていただいて、はい、まあプリのボリュームを上げていただく形ですね。はい、これでお願いします。ちょっと甘さのあるそうですね、レスポールらしい音がしますね、はい、それではさっきちょっと、同じようにですね、オーバードライブを、バックとか、まあ、ソロとかにね、合うような、音っていうのを、試してみたいと思います。はい、オーバードライブの原因はそんな上げてないんで、オーバードライブでサスティンを稼いでるっていう感じではなくて、アンプ自体でこうサスティンがね、すごく、はい、しかも弾いた後でどんどんこう伸びていくっていう、こういう、はい、サスティンがすごく効いてて、はいね、まあ、チューブをドライブさせてるっていう、まさにそういうサスティンなんですよね。はいはい、もうなんかだから、なんかこう、スクリームしてる感じっていうのはもう、はい、まさにね、出る。はい。ちなみにこれこの番組といいますか、このネットを見られてる方がぜひ買いたいっていう、ね、おっしゃる方もいらっしゃると思うんですけど、はい、どうすればいいんですか？中村さんに連絡取って作ってくださいっていうのでいいんでしょうか？そうですね、はい、まあ、受注生産という形でやりたいと思いますので、はい、まあ、連絡いただいて、で、まあ、1ヶ月2ヶ月で作れるものではないので、はい、まあ、何ヶ月も時間いただくことにはなりますけど、はい、受注生産という形で、はい、制作させていただきますけど、ちなみにお値段は、
まずこちらでおいくらぐらいなんでしょうか。こちら48万円で。48万円。はい。はい、後期の。こちらもですね、まあ、小さいんですけど、48万円で。同じお値段。はい。はい、まあ、手間とか一緒ですからね。はい、ということで、ケント散歩は中村さんにいろいろとお話を伺いました。今日はどうもありがとうございました。はい、どうもありがとうございました。